にちは。こんにちは。池田しおりです。渡辺です。はい、今日は紐を使ったヘアアレンジをやってみました。はい、はい、寝癖のまま巻かずにそのままできちゃう、で簡単なシンプルなアレンジとなっております。いつもそれやな。はい、難しいのが苦手なのでそうですね、本当にシンプルなやつしかやっていません。それの方が多分皆さんいいと思います。本当誰でもできると思いますので、気になってた方ぜひ動画参考にしてみてください。それでは動画スタート。モロッカンオイルを使います。ツープッシュ出します。毛先中心にオイルをなじませます。後頭部ぐらいのあたりで一つにまとめてゴムで結びます。トップの部分を軽くほぐします。長めのゴムを使います。ゴムを下から通して上で結びます。下でゴムを交差させて、上でも交差させます。同様に下に向かって交差させていきます。もう一度同様にやっていきます。最後に内側で結んでいきます。今日は紐を使ったアレンジやってみました。ゴムの色と服の色を合わせるとグッとおしゃれに見えると思いますので、ぜひ動画を参考にやってみてください。バイバイ。Thank you.